皆さんこんばんは、コーデイズキです。今回も企画会議からスタートしたいと思うんですけども、今日の参加者の自己紹介からお願いします。はい、ジャンバリドット TV から参りました、黒バラ軍団リノです。今回もよろしくお願いいたします。はい、YouTube で、ワンゲーム TV という、パチスロ動画を配信するチャンネルで、活動しております。ワンゲーム TV の青井と申します。よろしくお願いします。男です。はい、来ました、ウチーク TV よりやってまいりました、長銀です。2回目の登場です。首にはなってません。前回見てない人分かんないです。首になったって言われてたらしいじゃないですか。何言ってんすか。さすがやっぱ DMM さんお目が高いですよね。また呼んでいただけるとは。僕は誰で呼ばれたと。誰で呼ばれたと。ワクワクドキドキしますよ。まだゆうちゃろが悪いんだけどね。あの人ほんとひどいっすよね。ゆうちゃろさんマジで見てます。ゆうちゃろさん、皆さんこんばんは。 DM パチパン専属のヤルーです。ジャンバリドット TV のジローです。よろしくお願いします。よろしくお願いしま す。さあ、ということでですね、はい、今回も企画会議の模様からお届けしたいと思っておりますが、はい、一個気になったのはその、ね、こっちの実践する4人の人たちは背景がねすごい質素な感じでしたが、はい、えらい僕ら豪華じゃないですかこれ。何 ですかここ。びっくりしました。さっき猫いましたからね、はい、あのアトリエ小町さんって言って、はい、その猫がいるそのハウススタジオらしいんですよ。ほー、ただ一つだけ問題があって、はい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 、僕猫アレルギーなんですよ。やったなこれ、あっちゃー。今晩中猫が来るかもしれないですけど、はいはいはい、猫担当二郎さんに任せますんで。僕じゃあのパチスロパチンコ動画見ながらこうやってめでといたらいいんですね。あ、そうですそうです。もう一切猫と一緒にみんなでこう企画会議して、はい、企画を考えて、はい、まあ、それを達成するために頑張るって言って、まだ一回も達成してないんですから。ああ、言われてみればそうですね。実はだから前回も、はい、あの僕たち実践で、はい、まあ、僕たちって僕は実践ほぼしてないんですけど、なんか今その目標達成してないんですって言われた時にちょっと頭キーンって痛なったんですけど、はい、あれ僕実践しない方が比較達成は見えましたからね。だってでもまあ惜しかったっすからね。まあそうなんですよ、結果だけ見ると本当にちょっと足りなかったっていうぐらいなんで、はい、だからあの、まあ、4人で話し合って決めるところからなんで、ね、あの何の企画をするのかっていうのがそもそもそこなんですよ、はい、っていうところでどうします。何します。じゃあ、まあ、まあ、あんまり考えてないんですけど、はいはい、いやとか言ってでもやっぱいいの出してくれるから、リドさんやっぱり。やっぱりその一発目があの合わせまんまに達成してないから、やっぱ再びですよ、リベンジですよ。まあ大体実践時間短いですけど、まあ、今回のメンバーだったら高田さんって結構剛腕。いや波ありますよ。私得意なの笑うセールスマンだけですから。いやね、笑うセールスマンしかないと。固有柄みたいな。いや本当あの三陽さん神なんで。ごま吸ってんの。大石さんとか僕仕事一緒にしたことありますけど、もう爆裂好きなんで。いや確かに。歩く4号機と言われてる。歩く4号機。ナマキンさんはもうあれですよね。もう一人まんまですよね。僕ですか？僕はないですよ。いや、いい引きがあるように見えます。僕がこのなりであるわけないじゃないですか。ちょっとなんか初対面ですけどあんまりなさそう。若手のエースですからね、あなた。いやいや、やめてください。顔めてください。もう来年僕いないですから。どういうことよ。早い。いない。干されてる。干されてますよ。怖いことなんかいっぱいおるから、もうこの業界。僕1個いいですか、本当に。おう、僕初回の放送の時に好きな女性演者さん誰ですかっていう話をね。いやまあまあまあ確かに俺もいたし。中金くん。じゃあ中金くんは誰。そうなの。何がですか。だから一緒やりたい人ですか。そうゆずっき。あら、いやなんかファーみたいな人いるけど、本当に俺高田ゆずきさん本当にあのあんま大きい声で言えないですけど好きで。パチタウンさんこみられてますよこれ。いや本当です。あでもこの前僕高田さんと、まあ、第2戦であの MC みたいなやったんですけど、嫌いだって言ってましたよ。違うんですよ、リオさんそれ分かってない。僕最初分かってるって。違う、ちょっと聞いて、リオさんこれ聞いて。どういうこと、僕ね最初嫌われるんですよ。ああ、どうします。いきなり好かれててだんだんボールが出てくるのか、嫌われてだんだん良くなっていくのか、これ絶対高田の方がいい。だから僕今僕は大好きです高田さん。カップル
実践どういうことですか。これこのままの流れでいきそうな感じしてますけど、すごい気持ち悪い感じの話してますね。パチンコパチスロ番組でした。なんか思ってたと違いましたね。なんかどうなってんのこれ。何カップルとかいう話出てきてましたけど、誰がこんなリモートコンパオみたいななんかちょっとガチで好きですみたいな感じの、ね、空気感出してますし、何これ。今日だけはカップルになろう。え、だから僕が両手に放って、いや、それはもう3対1。いや、だったらもう帰るんだよ、もう帰る、それやったら。ペア対決ってことですね。ペア対決。あ、全然。いや、それやったら目標達成とかじゃないじゃないですか。ここのバトルだから。あ、しかも、僕前回、ディレクターさんに、やっぱ、達成したらご褒美くださいよっていう話を僕してて、ずっと。1回目、2回目って。で、そう、高田さんがすぐやるの、これ。すべてマネーですから。あらあら、あの方は。なんかくれるみたいなんですよ、今回はと。だから、対決になっちゃいますけど、いいんですか？あ、え、じゃあ、中銀さん、誰を選ばれるんですか？カップルって言ってる男って言われるんでしょ？そうです。だから、リノさん、お願いします。はい、おめんかい。だって、一番勝ちに近づきそうやから。それ聞いたら、そんなより金だろ。そんなより金だろ。世の中金だ。いいいい、もう女より金だ。僕じゃあ葵さんでやりたいです。じゃあチームネガティブ頑張ります。え、いいんすか本当に。え、じゃあこう分かれます。じゃあ2人、僕と小田さんと皆さんと葵さんで分かれます。え、いいですか。はい、葵さんもいいですか。もちろん。で、勝った方にこれ。だってやりたいんでしょ。めちゃくちゃやりたいです。めちゃくちゃやりたい。聞こえもあるんだけど。なんで、俺がさ、やりたい。やりたい。中金ちゃんが暴れてましたね。もう目が怖えっすわ、もう中金の。何ちゅう目してんねんって。ちょっと居酒屋トークみたいになってましたけど、大丈夫かなこれ。先行き不安な展開になってますよ。ケア対決なんで、はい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 、中金ちゃんと高田ゆずき、はい、リノさんと葵ちゃんですか。で、対決して、要は勝った方のペアがご褒美をもらえるらしいんで。はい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 。だから、まあ、どっちか勝者と敗者は出ますから。これ戦力的にはやっぱり僕のまあ勝手なイメージですけど、はい、リノさん葵ちゃんペアの方がやや優勢なんじゃないかなって。まあ、間違いないですよね。まあね、一人だけ中金だけ見劣りするっていう、あの4人の中で感じになってますんで。ストレートに言い過ぎだけど、もしかしたらいい方向に運ぶかもしれないですよ。はい、恋の力が。そう、あらあらあら。好きすぎても見せられない、普段見せられない力を、もしかしたら中金ちゃんが今回あら見せるかもしれない。普段見れない中金のその底力みたいなのが、まあ見れるかもしれないってことですかね。